紅茶プリンを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録で楽しんでみてください。今日は紅茶プリンを作りたいと思います。はい、ということで今回はですね、お鍋で簡単に作れるプリンレシピをご紹介します。今回作るのは紅茶味のプリンになります。香り高くてとても滑らかしっとりで美味しいプリンです。作り方にところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめに紅茶プリンの生地の材料からご紹介します。材料はこちらです。牛乳、生クリーム、卵、グラニュー糖、紅茶の茶葉、お湯。こちらの6つの材料で作っていきます。まず卵なんですが、今回は L サイズの卵を2つ使っていきます。そして生クリームに関しましては、動物性の乳脂肪分が 35% のものを使用していきます。そして使う甘みはグラニュー糖です。こちらはお好みの糖類を使っていただいて OK です。そして紅茶の茶葉ですね。今回私はですね、アールグレーのティーバッグの茶葉を使っていきます。こちらはお好みの茶葉を使ってください。それでは続いてトッピングのクリームの材料をご紹介します。材料はこちらです。生クリーム、練乳。こちらの2つの材料でクリームを作っていきます。練乳で甘みをつけるんですけれども、お好みで蜂蜜、あるいはお砂糖で代用していただいても大丈夫です。甘さはお好みで調整してください。ということで、早速こちらの材料で作っていきます。それでは生地を作っていきます。まずはじめに茶葉をお湯で蒸らしていきます。そうすることでより紅茶の香りが出て美味しい仕上がりになります。紅茶の茶葉を器に入れて、そしてここにお湯を注ぎます。注いだらですね、軽く混ぜましょう。はい、このようにお湯で蒸らしてください。そしてこのままですね、5分ほど蒸らしてください。それでは続いて牛乳と生クリームを温めていきます。まずお鍋に牛乳、そして生クリーム、あとはね、一緒にグラニュー糖も溶かします。こちらを入れて火にかけます。火加減は中火です。時折ね、このようにゴムベラなどで混ぜながら加熱していきます。沸騰直前ぐらいまで加熱してください。注意していただきたいのが、ここで沸騰させてしまうと風味が変わってしまったり、あとは膜が張ってしまいますので、沸騰はさせないように注意してください。プリン生地を作る時なんですけれども、このように生地を一度温めていただくことで蒸し時間が少なくなります。そうすることで酢が入りにくくなって、とても滑らかな美味しいプリンに仕上がります。はい、今ね、少し鍋肌がふつふつしてきました。そしたら火を止めます。そうしましたらここにですね、先ほど蒸らしておいた茶葉をすべて加えてください。蒸らさずにね、入れてしまうとあんまり紅茶の香りが出ないので、必ずお湯で蒸らしてから加えるようにしてください。そして混ぜます。このように混ぜたら一度蓋をしてこのまま5分蒸らしていきます。そうすることでしっかりと紅茶の香りを移すことができます。ではこのまま火を止めて放置します。はい、5分経ちました。そしたら蓋を開けます。今このような状態です。しっかりね、紅茶の香りもつきました。そうしましたらこちらをですね、一度こして茶葉を取り除きたいと思います。それではね、ボウルを用意してください。そして網目の細かいものでこしていきます。やけどしないようにね、注意してください。はい、で少しね、押さえつけてしっかりとね、絞ってください。はい、このようにね、しっかりめに絞ってください。そうしましたらこちらをですね、一度このまま置いておきます。このタイミングでですね、少し味見をしていただいて、甘さはここで調整してください。もしね、甘みが足りない場合は、プラスグラニュー糖などを足して甘さを調整していただけたらと思います。それでは続いて別のボウルに卵を割り入れます。そしてこちらをよく混ぜましょう。こちらの卵に関してなんですけれども、卵も常温に戻した状態で使うようにしてください。ここで卵が冷たいと生地の温度が下がってしまって、その分蒸し時間が長くなってしまいます。なので必ずね、卵も常温に戻してから使うようにしてください。そうしましたら続いてこちらの生地と合わせていきます。この時ね、そのまま入れるのではなくて、この卵を混ぜながら加えるようにしてください。そのまま入れてしまうと卵が固まってしまう時があるので注意してください。ではね、加えていきます。そしてよく混ぜましょう。は
はい、 OK です。このように全部混ぜたらこちらの生地をもう一度こします。そうすると卵のね混ざりきらなかった白身や、あとは辛さ、そして卵黄膜などを取り除くことができます。そうするとねとても滑らかな食感に仕上がります。この後ですね容器の中に入れるので、今度こす時は下にねこういった注ぎ口がついてるものを置いていただくといいかなと思います。それではこしていきます。はい、プリン生地はこれで OK です。それではですねこちらの容器に入れていきます。こちら1瓶約 100ml の容器に入れていきます。では入れます。だいたい8割ぐらいのところまで入れていきます。はい、全部入れ終わりました。今回は 100ml の容器7個分になります。こちらね8分目ぐらいまで入れてるので、だいたい7個から8個分ぐらいはできるかなと思います。こちらの量はね目安にしてください。そうしましたらここにアルミホイルで蓋をしていきます。一つずつね蓋をしていきましょう。はい、 OK です。それでは今からこちらをお鍋で蒸していきます。それではお鍋を用意してください。まずここにね一つ瓶を入れます。そしてこの瓶がね半分ぐらい浸かるぐらいまでお水を入れてください。この後ね沸騰させるのでお湯でも OK です。はい、そして瓶の半分ぐらいまでお湯を入れたら一度こちらの型を取り除きます。そしてこのまま一度沸騰させてください。はい、沸騰しました。沸騰したら火を止めます。火を止めるとね蒸気がわーっと上がってくるのでやけどには注意してください。そうしましたらここにキッチンペーパーを3枚ほど重ねて、そして鍋の底に敷いてください。このようにキッチンペーパーを敷いていただくとプリンにゆっくり熱が入って、その分ですね酢が入りにくい状態になります。そしたらこちらの瓶を入れていきます。この時もやけどには注意してください。ちょっとねお鍋に6個しか入らなかったので、まずね6個だけ蒸したいと思います。そしたらもう一度火にかけてください。火加減は弱火です。はい、でまた再沸騰して、このようにほんの少しクツクツするかなっていうぐらいですね。ちょっと時々プクプクするぐらいをキープして、そして蓋をします。このままですね8分蒸していきます。火加減はこのぐらいの弱火です。はい、今8分経ちました。そしたら一度火を止めて、そして蓋を開けます。そしたらやけどしないようにね1箇所アルミホイルを外します。そして少しね肩を斜めにしてください。ちょっとね分かりやすいように一旦取り出しますね。この時に肩を斜めにして生地が流れ出てこなければ OK です。まだ表面がちょっとプルッとしてます。そしたらまた戻してもう一度蓋をします。心配な場合は何箇所かねチェックしていただくといいかなと思います。そしたらですねもう一度火にかけて再沸騰させてください。このようにクツクツっとなったらもう火を止めてください。そしてもう一度蓋をして、最後は余熱で仕上げていきます。このまま火を止めた状態で余熱で10分置きます。はい、10分経ちました。蓋を開けます。もう一度ね最後チェックしてください。同じところでも別のところでも大丈夫です。蓋を取ってもう一度傾けて、これでねしっかり固まってれば OK です。そしたらねお鍋から出します。熱いのでねやけどしないように注意してください。はい、全部取り出しました。こちらアルミの蓋を外してください。このね蒸す時間なんですけれども、この容器の厚みとか材質とか、あとはお鍋の大きさによっても適正な時間が変わる場合があります。なのでプリンを傾けてね硬さをチェックして蒸し時間は調整してください。そしたらですねこちら一度常温のまま粗熱を取って冷まします。冷ます時はですね表面が乾燥しないように上にキッチンペーパーをふわっとかぶせて、このまま粗熱を取って冷ましてください。はい、プリンの粗熱が取れて冷めました。そうしましたらですね上にラップをして、このままですね冷蔵庫で1日冷やしてください。そうすることでとても濃厚でずっしりとした食感になります。全部一つずつラップをして冷蔵庫にしまっておいてください。それではですねトッピングのクリームを作っていきます。まずボウルに生クリームです。今回ねちょっと作りやすい分量で作ってます。なのでもし余った場合はパンにつけたりとか、あとはフルーツに添えて召し上がってください。そしてここに練乳を加えます。生クリームを泡立てる時は必ず氷水に当てながら泡立てるようにしてください。それではですねこちらですね少しもったりするくらいまで泡立てていきます。
はい、こんな感じでね、ふわっとするまで混ぜてください。とろみ感で言うとこのぐらいですね。このぐらいね、ふわっとする感じぐらいで OK です。ではね、こちらを使うまで冷蔵庫で冷やしておきます。はい、冷蔵庫で冷やし終わりました。そしたらね、ラップを外してください。はい、このように酢も入らず、とても綺麗な仕上がりになってます。それでは最後ですね、こちら作っておいたクリームを上にのせて仕上げます。ティースプーンなどを使って上にかけましょう。はい、これで完成です。このくらいね、クリームはのせてください。こちらのクリームの量はお好みで調整してみてください。はい、これで紅茶プリンの完成です。こんな感じに仕上がりました。プリンはですね、このように酢も入らず、とても滑らかな仕上がりになってます。はい、そして中身はこんな感じになってます。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。もうすっごく滑らかですね。では、いただきます。美味しい。紅茶の香りが強くてすごく美味しいです。そしてプリンもすごく滑らかな仕上がりになってます。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の紅茶プリンのポイントです。まず紅茶の茶葉なんですが、この茶葉の種類はお好みのものを使用してください。今回私はアールグレーを使用してます。そしてこちらの茶葉なんですが、そのまま牛乳に入れてしまうとあまり紅茶の香りが出てこないので、必ずお湯で蒸らしてから入れるようにしてください。そうすることで紅茶の香り高いとても美味しいプリンに仕上がります。そして牛乳と生クリームなんですが、こちらは沸騰直前で火を止めてください。ここで沸騰させてしまうと膜ができたり、あとは風味が変わったりしてしまいますので注意していただけたらと思います。そしてその後茶葉を加えるんですが、茶葉を加えたらそのまま5分蒸らしてください。そうすることでしっかりと茶葉の香りが移ります。このね、牛乳と生クリームを温める理由なんですが、このように生地を温めていただくと蒸し時間が少なくなります。なのでその分酢ができにくくなります。この生地が冷たい状態だとその分蒸し時間が長くなってしまいます。そうするとですね、酢が入りやすくなるので、必ず生地は温めて作るようにしてください。そして卵と合わせる時なんですけれども、必ず卵をかき混ぜながら加えるようにしてください。そのまま入れてしまうとね、たまに固まってしまう時がありますので注意していただけたらと思います。そして蒸す時のポイントです。今回は手軽に鍋を使って蒸しました。この蒸す時なんですが、まず1瓶置いていただいて、だいたい瓶の半分ぐらいですね、水を入れて、そして沸騰させてください。そして沸騰したらペーパーを敷いて、その上に容器を置いてください。このようにね、1枚ペーパーを敷いていただくことでプリンにゆっくり熱が伝わって、とても滑らかな仕上がりになります。さらにですね、こちらも酢が入りにくくなります。そしてあとはですね、弱火で8分蒸して、その後は余熱で仕上げてください。このね、蒸す時なんですけれども、お鍋の中をクツクツさせすぎてしまうと酢が入りやすくなるので、優しくクツクツクツっとするぐらいですね、そのぐらいをキープして蒸していただけたらと思います。そして8分蒸したら一度ね、生地が流れ出てこないかチェックしてください。この時にまだ生地が流れ出てくる場合はプラスで 2,3 分ほど蒸してみてください。この蒸し時間に関しましては、使う容器とか、あとはお鍋の大きさでも変わってきます。なのでこちらは様子を見ながら蒸していただけたらと思います。そしてその後は余熱で仕上げるんですが、このように最後は余熱で仕上げることでとても滑らかな仕上がりになります。そして出来上がったプリンは必ず冷蔵庫で1日しっかり冷やしてください。そうすることでとても滑らかでしっとりとした食感に仕上がります。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は紅茶プリンを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。